テリヤキのデッドバイデイライト。今回はこちら、ウルトラアドオンのメメントモリを持って、できるだけメメモリをモリモリ食らわしていきたいと思っております。いや、私ね、最近このキラーのね、いいところを探そうと思ってね。いいとこってどこかな？お尻でしょ、やっぱ。リンちゃん、お尻いいよ。で、いつもね、キラー使うときに、いつもこの、カーってこう回転するところのお尻をね、よく見てます。はい、とても大丈夫だ。まだおられている。まだおろうともされている。狼よ、願わくば、デデデンデデデンの最後まで、あのとても守りたまえ。発電機で修理している。のんびり修理してるやつ。ででーん。あ、おったおった。よしよし、メンディ君。そこの、ちょっと色の黒いメンディ君、待ちたまえ。りんちゃんの、ファイズウォーク。おう、検討外れなところで止まっちまったぜ。おぉ、ちょっとまで刈り上げメンディ。もう一発だ。よしよしよし。だいたいここら辺ちゃいまっか。あ、行き過ぎた。あり？オッケー。よし。一人目のサバイバー、月中。第一村。月中。まあね、俺前々から思ってんだけど、この新サバイバー。日本人ちゃうんかよっていうね。まあデッドバイデイライトをやってはる人の、まあ日本人の方は、特にそこに違和感を感じてるんじゃないでしょうか。ねえ。ジャパニーズキラーの時は、ジャパニーズサバイバーでしょ。サバイバーちゃいないか。あ、いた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 。クローデットちゃん。さあ、切りつけたら助けに行くサバイバー。いてもおかしくない。僕ならそうするからね。よし。今行こう。ほら。僕ならそうするもの。心音が遠ざかった。じゃあ助けに行こうって思うもの。いいね。よしよし。あ！諦めたか。そうか。諦めてくれた。非常に助かる。あと残り3人。まあ、せっかくウルトラメメントモリ持ってきてんだからね。4人ともやりたかったけど、しゃあないな。よいしょ、次行こう。この3つの発電機の距離が非常に近い。ちょっと遠くまで行こう。一人ね、もうお亡くなりになって非常に余裕がある。まあ、知って助けさせてもいいなって感じだな。はい、オッケー。行こう。痕跡残ってる。おった。よし。オブセッションか。よっこいしょ。見えるぞ。よっこいしょ。よし。いいね。バンバン釣っていくぞ。さあ、どこにいるのかな。PW とフェイズウォー。あー、いるんじゃねえか、やっぱいた。倒す。来ない。来た。うわー、そう、欲しかったな、今のは。ブルタルストレングス。
バレットを素早く蹴破っていくぞ。ああ、はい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 。距離が縮まった。うわぁ。そろそろ地下に、やはり助けた。すまんな、いい距離を保っていたんだ。さあ、皆様お待ちかねの、山岡凛ちゃんのメメントモリタイ。ああ、ひどいな。ああ、ひどい。いや、えぐいわ。いや、なんかさ、この子、お父さんに、まあ、頭のおかしいお父さんにやられてこんな風になっちゃったみたいなね、ことなんだよ。まあ、山岡凛ちゃんのたたりだよね。うん。で、設定では女子大生、怨霊、お化け。いや、良かったと思うよ。はじめ、武士とかさ、侍とか、忍者。もう、ええやろ、そこ。もう、そこを選んだら俺も、げんなりやったわ、ほんま。デッドバイ寒いわ、思っとったわ、ほんま。そこ選んだらね。よかった、よかった。おったーはっよーっせい。追っかけよう。なんで寒いかって？ストライクすぎるねん。ど真ん中すぎんねんな、だから。日本、といえば、寿司、藤山、侍、武士、生ハゲ。忍者とかなったらもういかにも外国人の好きそうな日本文化だよね。まあ昔は、まあ、日本人勤勉ってことで、おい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 、サラリーマン、メガネか黒縁のメガネかけて肩からカメラをぶら下げているサラリーマンイコール日本人みたいな、もうそういう固定概念と近い。まあ、若干このキラーからは呪音であったりとかリングの貞子であったりとか、そういうジャパニーズホラームービーの香りがする。まあストライクゾーンちょっと外したような感じで、俺はすごく、うん、まあ運営さんいい選択やったんちゃうかなと思いますけどね。よし、行くぞー、フェイスウォーク。よし、引きつけようとしているのかな、勇敢なクローデットちゃんじゃないか。ん？オッケー。さあ、メメントモリだな。いただきます、メメントモリタイム。ではね、じゃあなぜ貞子やジオンの登場キャラクター、を使わないのかと。まあそれは一つはやっぱりスキン売れないからね、自由にね、映画の雰囲気を壊すようなスキン売れないから、それはオリジナルなやつを作ろうとするよ。うん、それは仕方ないね。それはフレディとかカニバルとか見たらわかるでしょね。ビル G もそうだけどね、もともとのゲームや映画の雰囲気を潰さない、潰すことはできない。新しいスキンとかもおそらく交渉はしてるけれども、なかなか難しいよね、そこは。あー、残念、逃げられてしまった。はい、ということで、ちょっと不甲斐ないな。あ、4人中3人はメメントモリにしたかったね。はい、ということで、今回凛ちゃんで遊んでまいりました。またね。